性に先立つ感情、男性の前に通過する女性、認識の前にある想像、二項対立に見えるすべての事柄が理想幾何学モデルクラインの壺のように表も裏もない永遠の入れ子になって無弓道の循環を続ける。同じく戦争と平和、創造と破壊、記憶と未来、絶望と希望、そして生と死、存在を取り巻くすべてのもの自体がバルドの連続でできているのではないか。果たして輪廻からの下脱とは循環を否定することなのだろうか。その質問と答えさえも夢の中の夢のように入れ子になっているのかもしれない。